ボロボロなダチョウ。何が面白くて、ダチョウを、飼うのだ。動物園の、四つ葉飯のぬかるみの中では、足が、大股すぎるじゃないか。首が、あんまり長すぎるじゃないか。雪の降る国にこれでは、羽がボロボロすぎるじゃないか。腹が減るから、肩パンも食うだろうが。ダチョウの目は、遠くばかり見ているじゃないか。身も世もないように、燃えているじゃないか。瑠璃色の風が今にも吹いてくるのを、待ち構えているじゃないか。あの小さな素朴な頭が、無辺大の夢で逆まいているじゃないか。これはもう、ダチョウじゃないじゃないか。人間よ。もうよせ、こんなことは。最後までご視聴、ありがとうございました。